け。フォースプルタちゃな。やっぱもうちょい前だな。入った。あ、なにこれ、もしかしてさ、もっと綺麗に飛ばさなきゃダメってこと？画面の前の皆さん、君はフォースを感じるか？スターウォーズジェダイフォールオーダー、本日もやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。いつもね、コメント、高評価、チャンネル登録ありがとうございます。でね、あと、まあ、スターウォーズもし好きな方、ぜひグッドボタンをお願いします。はい、よろしくお願いします。でね、毎回ね、最初にちょっとおしゃべりをさせていただいてるんですが、マイペースにね、初見で攻略しております。で、まあもうね、見てる皆さんと攻略してる気分でやってますので、ぜひよろしくお願いします。で、前回ですね、スターウォーズのクイズを出しまして、毎回ね、こういうクイズを出してるんですが、ヨーダの、まあ、ヨーダがね、いろんな惑星ある中で、まあ、銀河系、遥か彼方に、ね、まあ、広い銀河系の中で、ヨーダは一体どんな種族、なんていう種族ですかっていうクイズを出したんですが、これがね、まあ、もうね、非常に面白い答えがかなり返ってきて、もうね、皆さんね、皆さんが出題した方が面白くなるんじゃないかっていう。で、まあ、そのヨーダの種族、正解はですね、明かされてません。公式の方でも、実はジョージ・ルーカスも、あえて実は名言を残しておりません。全部濁してます。ヨーダの種族は何なんですかっていう質問に対しても、ちゃんとした答えを出していない。実ははぐらかしている。ヨーダの種族は実は判明しておりません。はい。これはね、逆にね、そういう説で、有名な話です。はい。でね、じゃあ今日もね、じゃあスターウォーズクイズ、もう一個出しておきます。じゃあ今日の出題は、帝国のマーチというのをご存知でしょうか、皆さん。ダース・ベイダーが出てくるときに流れる音楽です。ターン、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 ターンってやつですね。あえてここで今音楽はかけないんですけど、著作権引っかかっちゃうんで、はい。定番の音楽、あれ、実は、新たなる希望、エピソード4では実は流れておりません。一番最初のスターウォーズでは実は流れてないんです、あれ。では、なぜ流れてなかったか、帝国の逆襲、次のエピソード5、帝国の逆襲から、実は音楽が流れております。エピソード4では流れなかった理由を教えてください。これかっこ当時になりますね。今もしかしたらリメイク版では差し込まれてるかもしれない。差し込まれちゃってたら、この説はないんですが、実は昔は本当にそうでした。はい。その理由を大喜利形式でお書きください。よろしくお願いいたします。正解は次の動画の方の冒頭でやりたいと思います。それでは本日はこちら。惑星ゼフォーの、ミクトレルの塔を目覚めさせるですね。まあ、とりあえず惑星ゼフォーの霊廟の先、惑星ゼフォーのまあ、謎を解きに来ております。その合間合間にね、帝国兵に襲われて、あと、シスのね、女性のシスにもかなり嫌がらせをされて、ここまで来ております。で、前回ね、フォースプルというものを引っ張る力を手に入れました。まあ、あれ引っ張れるかな？例えば、ああいうものを引っ張って投げれます。はい。こういう力を手に入れました。ということで、この先になります。一回回復しよう。はい。じゃあ、そこから続きですね。やっていきたいと思います。これはどうすればいいんだ？とりあえず上に上がってみましょうか。前回下から来たんで、上に上がっていけばなんか謎が解けるかもしれない。行きましょう。ちょっとね、ライトセーバーをね、改造今できないんですよね。やってますね、やってますね。いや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 。これはめんどくさい。帝国がね、この霊廟の守護神とかと戦ってますね。お、勝てるか？守護神勝てるか？結構守護神頑張ってますね。おー、でも、ブラスターはちょっと痛いんじゃないか？血だ。お、スカウトトルーパーが頑張ってる。攻撃頑張ってます。ダメでしたね。
行きましょう。全然ダメージ与えてないじゃん。よいしょ。はい。はい。ワン、ツー、スリー。オッケー。はい、はい、はい。はい。ほい。いでででででで、アッパー食らった。はい。オッケー。まず一人。さて、それで。ここの重力をつけると向こうにまあ石が行くんだけど、それは関係ないとして、とりあえず問題はこれだよな。これをどう割るか。うん、これをね割らないと、この中にあるね玉をどうにかしないとダメなんですね。オッケー。このプルでこれかな。このね、玉を割らないと、中のあの玉がね、玉っていうかのガラスを割らないと中の玉が必要なんですよね、仕掛けに。違うかな。こういうことじゃないか。違いますね。どうすんだろう。お、これは？なるほど。これを引っ張ればいいのか。よいしょー。どこまで引っ張れんのこれ。どこまで引っ張れんのこれ。これどっかにね差し込むんだよね。あ、向こう側かな、もしかして。これジャンプできる、ジャンプできるな。よいしょ。そこに差し込み口ありますね、向こう側にね。これかな、これっぽいぞ。よいしょ。これでロックされたというわけですね。はは、これでもしかしてこの重力をこうするみたいな。そして違うか。どうすんだろう。これまさか渡れる。おお、渡れない。シュイーンができないってことね。まだなんかありますね、仕掛けがね。あれが上に上がったってことは、上に何かヒントがあるってことかな。結構ね、謎解き要素が多くて、なかなかね、苦戦をしてるんですが、あ、ここ開くぞ。とりあえずここ開けよう。これ開けるには、このランタンが必要ですね。あれでもこれ、ね、水で濡れたら消えちゃうのかな。あ、なるほど。やっぱり消えちゃうのか。ってことは、こっちから持ってこなきゃいけないんだな。あ、ここが開く。危ない。そうだ、ここ開かなかったんだ。前回来た時、ここね、開かなかったんですよね。まだネズミ出てくる、多分。危ない。OK。はい。とりあえずこれを、よいしょ。これがここだよね。あと、引っ張りすぎ。ここに差し込みます。OK。で、あとこいつか。引っ張れないな。危ない。あ、いていていて、そう、反撃飲んでた。忘れてた。OK。はい、はい、はい、オッケー。ほんで、ここが開くと。ここはプルですね。プルでランタンを引っ張る。お、違うな。ランタンがないぞ。ランタンをどこから、どこかからかランタンを持ってこなきゃダメなんだよね。でもこの水があるから、ランタンが使えないと。これは違うよね。これただな、カリー。あ、これだ。こういうことですね。ランタン OK。エコー。はい。賢者への敬愛と祈りを込めて灯されていたものだ。ほう。なるほど。これは賢者への敬愛と祈りを込めて燃やされていたランタンなんですね。
これ多分水があるからダメだよな。多分ね。やっぱダメだね。ここは通らない。水があるから。となると、どこかにランタンがここの部屋はあるはずなんだが取れないっていう状況か。これないと多分登れないんですよね。これ燃やさなきゃいけないから。ランタンの火での燃やすんですよね。あ、待てよ。これ、こっち上行けるな。この上にあるか。ん？ここに登れるってことは何かがあるな。お？登れる意味がない。まさかの？そんなことある？あ、下降りた。なるほど。つうことはだ、あの上から放り込むんだな。そういうことか。そういうことですね。これあの上から放り込むんじゃないですか。一個放り込んで、いけるか。いや、難しい。よいしょ。角度がむずいな。おっしゃ、いっただろう。大丈夫だ BD1。 俺はこれぐらいの謎なら自分でも解ける。漢字は読めないけどゲームは割と得意なんだ。あれ？燃えたみたい。ついでに今投げ込んだので燃えたみたいですね。 OK。 でもこれエコーだよな。まあいいや、とりあえずもらっとこう。フォースエッセンス、フォースの最大値が上がるやつですね。大事。ラッキー。これもね、あるとないと全然違うから。ただまだまだあといくつか必要ですね。これ上に行ったよな、あれな。上に上がらなきゃいけないってことか。上に上がるにはどうしたらいいんだ今この階層。上に上がるにはどうしたらいいか。こっちか。とりあえずこっちから進んで、あ、違う。え、ここ行き止まり？ここ行き止まりか。マップがね、まだまだね、よく分かってないところが多いんで。あー、わかった。こっちから行けますね。行きましょう。よっ。よいしょ。戻る感じですね。もう一回ね。これ前回来たとこ。そこでね、待ってんすよ。なんだお前は。危ない。こっちか。あ、まだ休息はいいでしょう。フォースプルタじゃな。ここも燃えますね。これもね、よく見たらね。ただランタンがよ、これで向こう側に行けるな。プルを得たことによって結構いけるようになりましたね。 OK、 こうだね。ジャンプ、ジャンププル。はい、エコーを読み取る。もう前回来てないですね。ゼフォの労働者の意外だ。死ぬまで働かされた。奴隷化されてたのか、かわいそうに。この痕跡を見つけただけか。 OK。 よっ、ふっ、そらよ。ここは水があります。だから、おそらくこれ下から持ってくる感じかな。ただ、俺が行くべき場所は、とりあえず下行ってみるか。前回も来たんだけどな、ここな。OK。つたか、鎖はもう限界だな。
ツタね。それをやったね。ん？もしかしてツタでまだ行ける場所があったのか？いや、すいませんね、皆さんね。これがね、初見の良さっちゃ良さですから。なんかさっきから音がしてんだよな。どっか行ける場所ある？ありそうには見えないけどな。ふむ。何の音だこのふよふよふよーんと音。聞こえる？みんな。みんなが聞こえるかわからないけど、なんか。謎解きっつってるな。問題なさそうか。それならいい。まあ、多分この宝箱の音か。ふよふよふよって。ちょっとわからないですね、これね。ん？待ってよ、なんかあるな、あそこに。あれ違うか。よっ。よっ。これ電気だよね。いやー、これないだろう。普通にな。届かなかった！うん。スティムを頼む、BD。まあ、とりあえず進んでみますか。わからないんでね。わからないのを無理にちょっと今やってもしょうがない。行こう。結構この謎解きがさ、ちゃんとあるのも面白いですよね。意外とね。フォースをうまく使ってね、進んでいかなきゃいけないところとか。非常に面白いと思う。これ違う方来ちゃうんじゃない？いや、そんなことないか。とりあえず進んでいきましょうか。よっ。やべ。だーいいのかな、こっち進んじゃってな。とりあえず進んでみるわ。あー、ちょっと待って。こっちで合ってるのかな。とりあえず進んでみましょう。さてと、念のためここまで来てみたけど、ここじゃなさそうだな。まあいいや、行ってみよう。行ってみる価値はある。せっかく来たんだ。おわ、びっくりした。ここに、あれでもこれ元からこれあったっけ？他の霊廟にあったのと同じ穴だ。うん、ありがとう。これ元からこうだったよな。で、あいつがいて、あそこにはな。とりあえず行ってみるか。見つけたぞ、ジェダイ。え？そう。ああ、おさ、ああ、ネズミに。やばいやばい、ネズミに。ネズミ対また、また同じことになってる。あいててネズミ。いけネズミ、ネズミいけ、ネズミ隊。ここだ。大丈夫か、本当大丈夫か。倒せると思うのか、楽勝だな。うん、こちらが動くな。ほっほっ。大した訓練じゃなかったな。じゃあな、ここにもあれがあるな。ほい、これはどこへ行くの？え、これどこ行くの？マジで。あ、向こうにもツタがある。あ、なんだこれ。ちょっと待って、とりあえず行ってみるか。これ前回行けなかった場所だな、多分な。行ってみよう。それよいしょ。え、これどこ行くの？とりあえずこの上乗ってみるか。うおい、
なんかあるぞこれ。お？全く来たとこないと、ないこと、ないとこ来ちゃった。うわ、何これ？顔だ。え？どういうこと？これなんだ？重力。ほう。重力がここにありますね。あー、ここにも宝箱あったんだ。なるほどな。でもこの重力、これにも意味ないですもんね。あ、でもここに1個あるね。あそこに1個ランタン、2個ランタンある。このランタンでまず右を燃やすのかな。よいしょ。とりあえずそこを燃やしてみましょう。燃やすと、ほう、あれ、こっちにも道ができた。今回なんかあれだね、謎を解くような場所が多いですね。わ、これ何これ、これ死ぬやつ。下はそこにランタンがある意味は何なんだろうね。あ、ここにスイッチがあるわ。なるほどな。よいしょ。あ、バカ、なんで今閉じちゃったの俺。オッケー、はい、よっ、とりあえずこれであそこを燃やすと。はい、あのスイッチが露見するから、よっ、このす、なんでなんでなんで今の、なんで横向いたんだけど、ああ、でも戻ってきたわなんだこれ。はい、これを押すと多分もしかしたら重力波が消えるんじゃないか。やはり消えたからさっきと同じ要領だな。ただあ、ランタン、あれ、ランタン復活してる。ランタンどのタイミングで復活してんのこれ。はい、上から放り込むというわけですね。ああ、ちょっと違ったな、角度が違ったな。え、燃えてなくない、あれ。よかった、燃えてないわ。もっと上か、難しいな、角度かな。ここかな。あ、上すぎた。ああ、燃えちゃった。ここかな？ああ、ここっぽくね？なんかこのさ、下にある円がさ、あるっていうのがさ、怪しいよね。ああ、ちょっと遠すぎるか。やっぱもうちょい前だな。入った！なにこれ、もしかしてさ、もっと綺麗に飛ばさなきゃダメってこと？意外と難しいぞ、これ。いった！ OK！ よっしゃー！やったぜ！やった、宝箱！なんだろうこれ、超レアもんじゃないこれ。好奇心で勝てなかった。謎が解いた先にはお宝って決まってんだ。何かあったんだな。マンティスの塗装。おい、これ期待していいんだろうな。え、どれ？ゾディアックドリフター。この色を手に入れるためにこんなに俺苦労したの？まあ、でもかっこいいけどね。ちょっとマットグリーンで。マンティスのマットグリーンの塗装を手に入れるために俺はこれだけの謎を解きました。ジェダイ、猛ダッシュで帰ります。ジェダイ、撮影のために猛ダッシュで帰っております、今。どうすんのこれ。これ戻れんのこれ。結局この上に来た意味はなかったってことだな。なるほど。どういうことなんだろう。じゃあもう一回先行くしかないんだな。おい。おい。こっからあの下の仕掛け見えてないよな。まさかと思うけど。見えてないね。OK。よいしょ。だから、まあ結局これは関係なかったっていうことですね。あれ、スターがあんなとこあるな。なんかいくつか行ける場所がありますね、ツタのあれで。え、ちょっと待てよこれ、ちょっと待てよこれ、
まだこれ行けるとこあるな。まだあるぞ、これ行けるとこ。こっち側って何になるの？行った、この先。あ、この先行ってないな。あそこ行ってないわ。あそこ行ってない。あそこと、ここは関係ないか。こっちのツアーは関係ないですね。ふむ。とりあえずあっち行ってみますか。あそこ行けるね。あ、ここ行く、ここ普通に行けんじゃん。普通に行けるわ。あのツアー何だったのじゃ。とりあえずこの仕掛けを解かないとダメですね。だからやっぱり。あれ？これ降りてたのが元に戻ってるな。なぜ？どういうこっちゃ？お、燃えた！おお！あ、こういうことだったのか。やっぱりな。ずっとやってよかった。開いた開いた。オッケー。これで弾がはまれば、謎が解けると。いや、なんか、下になんか、ゴミみたいなのくっついてるなと思って。ゴミみたいなのくっついてるなと思ったら、そういうことね。はい。あれ？ちょっと待って。スローかけちゃったから。はい。オッケー。おお。謎解けた。まさかチェーンにツタが巻きついて、チェーンが閉じ機能していたってことか。お？エレベーター？おーおーおー、まさかの？ミクトレイルの塔を目覚めさせる。お、見つけたぞ。ゼフォの聖なる遺物を描いた。マスターコルドバ。まだ壊されていない壁画だ。おお、友よ、見てくれ。ボガーノの宝物庫に立つミクトレイルだ。その手に何かの物体を持っている。この様子からして、物体はフォースの使い手に宝物庫の秘密を明かすものに違いない。なるほど。これが鍵にして導き手、ゼフォアストリウムだ。ゼフォアストリウム。だが誰が何のために壁画を壊している？さらに調査は必要だが、しかし次の目標は明らかだ。アストリウムを探す。アストリウムか。まだあるのなら。なるほどな。アストリウムというものを探すと。アストリウム。お前知ってるか？知らない。BD も知らない。鍵か。それならわかる。次の目標が決まった。なるほどな。おお、本当だ。なんか手に持ってるね。丸い物体持ってますね。おお、ずっとジメジメした空気の中にいたからさ、すごい空気がいいや、外だとな。とりあえずここで休息しましょうか。オッケー。よかったな、BD な。勘が働いたわ、俺の。なんかゴミくっついてんの、あれなんだろうと思って。あそこまでランタン持ってくの大変だったんだよな、段差があってな。プールしてる間ジャンプできないんですよ。だからね、大変でした。結構、あそこまで運ぶのは結構大変でした。そこではカットしようかな。よいしょ。よく道を開いてくれた。また来たな、トリラ。助かったぞ、パダワン。シスですね、これ。何を言ってるんだ。用があったのはこの墓だ。欲しいものは手に入れた。お前は用済みだ。仕掛けを戻せるか。助かる。これで彼女はハッキングできないだろう。オッケー。一生謎解きやってろ、お前は。あんな謎も解けないよじゃな。フォースの使い手を名乗るんじゃねえぞ。どうしました？お、これはなんだ？アップグレード？何？また？演算ユニットだ。演算ユニット。ハックするってどんな感じだ？俺も相手が人ならそう思うな。けど正義のためだろ。オッケー。ナイス。おい。オッケー。なんかできるようになったのか。偵察ドロイド BD-1 がダメージを受けた帝国偵察兵ドロイドを操れる。マジで。
そんなことできなかったの。マンティスに連絡しよう。トリラに場所を知られたから。通信機は正常か。フルで引き寄せてから。なるほど。何かあった。やばいな。戻らないと。やばい。船がやばい。船がやばいぞ。船が襲われてるかも。マンティスがやばい。誰もいない。罠かな。おかしいな。静かだ。大勢で待ち構えているに違いない。また。聞こえたか。OK。どうなった？待ち構えてるか。誰もいないなんてことないよな、普通にな。ここなんだ。あ、ここは最初来たとこだ。OK。で、待って、どこに戻ればいいんだ？いや、ここで合ってるはず。こっちかな？このマップをもう覚えてないな。いや、しかし、いなさすぎだろ、普通にな、帝国兵が。マジ？考えるだけで殺せるってすげえな。どこ情報？おい、侵入者だ。攻撃が当たっちまった。当たっちまった、ラッキー。どうした、攻撃しろ。死ぬのはごめんだぞ。考えただけでジェダイを殺せるんじゃないのか。し、オッケー。マンティスどこだ。マンティスだいぶ遠いね。これ、違うな。これ進んでるな。マンティスに行くには、ここのエレベーターかな？よいしょ。こっちですね、多分ね。OK。ほんで、こっちか。合ってるかな？あれ、これ飛び降りてきちゃったんだな。マンティスに戻るにはどうしたらいいかな。ふむ。じゃあね、今日はちょっと時間がもう結構経っちゃったので、また次回に回したいと思います。なんかこの光景見たことあるな。とりあえずね、ゼフォーの謎を解いて、マンティスに戻るところまで来ました。で、マンティスに通信が行きません。一体何があったのかというところから、続きになると思います、次回は。それでは、ジェダイ。スターウォーズジェダイホールオーダーでした。どうでしたか、皆さん。今回も楽しかったですね。謎解きが難しかったですね。まあ、途中ね、ちょっと、まあ、ひらめいたんでなんとかなりましたけど、考えるの、あんまり得意じゃない人は、今回ちょっと難しいかもしれない。と思いました。はい。じゃあね、皆さん、最後まで見てくれてありがとうございます。皆さんに、フォースと共にあらうこと。またね。ちょっと待てよ、これ。これどうしよう。どこまで戻ればいいんだろうな。上。あ、でもなんかこっち。ん？結構複雑だな、マップがな。これ多分、これは上戻っていいんじゃないかな。多分な。いや、違うか。